はい、どうもこんにちは、松山です。ドヤ顔デッキトーナメント皆さんありがとうございました。まずいろいろ Q&A のに参加してくれて、じゃあここまでドヤ顔したらもうドヤ顔の頂上を決めよっか。我こそが今日ドヤ顔するものだ。はい、じゃあここに準備していたかのようにここに3枚のカードが落ちてた。よし、じゃあこれで青を引いたやつがなんや戦って黒がシードにしよっか。今3人おるもんな。まずロマノフデッキでドヤ顔した松山んとベラデッキでドヤ顔した JRC さんとよし、言ってくれてありがとう。よし、じゃあはい、3枚シャッフルした。誰が引こっか。俺引いたらあかんな。どっちか引く？3人同時で引いたらダメ。じゃあ俺最後に取るわ。はい。どうだ。あんた真ん中。じゃあ俺これせーのじゃん。ああなかなかそうちょっとやばい出来がシードに残った。そこどややろお前。やったーじゃねえ。そこどやじゃねえよ。よし、じゃあ改めてドヤ顔デッキトーナメント準決やな。よし、やろっか。残念だな。もちこやしか。なるほどな。デッキはかい。なるほどな。はい。トップデックにエターナルサイン仕込んでくれるんやな。なかなか優しいですね。解説役は解説誰やります？リュウさんいっとこう。じゃあ卵さん解説いってみようか。はい。よし。オッケー。よし、やろう。最初はグー、じゃんけんほい。どうぞ。はい、オッケー。もうちょっとしたもうちょっとした。スタートの手札を。はい。はい。1、2、3、4、5と。はい。はい。はい、ドロヘイス。すげえと。ジョニー終了。めっちゃテカってる。ジョニーめっちゃテカってる。真っ白。見えね。はいはいはい、なるほど。わあ、超強え。進化の棒読み。2マナ。デスゲかな。デスゲだよね。デスゲか。あ、見えない。出たアークライフ。これ視聴者の皆さんどうしますかね。これどっちこっち送りますかね。すげえすげえ面白い。コモドや。はい、どうぞ。あーやべえ。ちょっとさらっとの笑顔。2マナジャスミン。エンド。はい、マナもいい感じに伸びてきている。はいはい、ジェニーか。これはクリーチャー3。はい、ドロ終了。クロスファイヤーを送りました。もうマナが見えない。めっちゃ光ってる。はい、どうぞ。オッケー。はい、あーひどいのが。ドヤやな。あれはセルカードが来ました。考えます。インテルのサイン。対象ジャスミン。そうか。終了。7マナ。今んとこクリーチャーの量でははい、JRC がちょっと名前が俺のロマノフが。はい、ロマノフシールド。あ、またベラだ。いやでもな、残念や。ぼっちが残念やねんや。あ、でも墓地増えるのははい、いいこと。手札は墓地にいいのがあれやねんな。ビルジニアを出してこれを出したら墓地の進化元がないっていうジレンマ。3エンド。
はいいやおお。ーはいあーひでえな。オレンジ他レンビ。 3考えま回ーす収しよう。何を回収しよう。ベルジニア終了ユージニア卿回収。はい6マナ。はいどうぞホール。あろうはい温泉アローズホールってでも懐かしいなこれめっちゃ昔のカードあーそう俺のホレンビーがドローおや楽しいカードを引いたぞあれこの動きってあれこの動きなんだろうなんか見たことあるなさあどうしよう持ちのカードが5マナ4マナ4マナこれでもう調べてもいいってカラフルだカラフルダンスあー強い5枚置いてどっちを届けないどっちを1枚届けないタップインやっちまったこれ相手とやらさそうだここで優勢の役割がハエンドしまったやってしまったやってしまったあこれははいレラ足してもてはいそっちでいいのあはいこれは最近クリックどやーそうどやーされたあーオッケーバイアルオルベラオッケーいつアンタップやったっけバトル勝ったらアンタップして2枚ブレイクアンタップしてから勝ったらかあまず勝ったんでダブルブレイクこれって確かアンタップ2枚シールド手札にバトルに勝ったら相手のシールドを2枚手札にするしてからやでまずアンタップまずその地面で処理でダブルでダブルブレイクはいどれ下から下からですげえどやーどやでもこれ逆にアタッカーが増えるーなんでアンタップやろあそうかアンタップ状態なんであーでも俺知らんやんな123ダブル1あそうこれワンチャンやられるんかこれはい考えまーすやばいっあれアンタップキラーアンタップキラーですああもうじゃあもうしゃあないわバルでローマの部分出すローマの効果あれうんナイスナイスオッケーはい、OK ですはい今のけどはいダブルブレイク下から目やばい2枚目あれやばいぞ何もない何もやばないいあれよいしょあれもうあれこれはあれじゃないかやっぱりバニラよりガチで機能が強いドヤーされたやされたビルジニアのプレミアカラダンやかカラフルダンスのプレミが痛すぎたあーくそーひどかったさあ最後に言おっかなんで疑問文どやいやまあ決勝今回勝因何やったJRC さんこれっす最後に揃ったこれそうやなやっぱねやっぱ強いね強いなそれさしちゃったよあーどやがじゃあ次決勝戦JRC さんとボールさん頑張ってくださいはいありがとうございました